はい、こんにちは、古庄則隆です。今日はですね、皆さんからよく質問される内容について、古庄的考察ということで、深く掘り下げていければなと思って動画を撮影しております。で、今日のテーマはですね、テンポアップですね。ステップのテンポアップにはどのようなことに注意すればよいのかというのを、3段階ぐらいに分けてレベルアップしていけるように解説をしていきたいと思います。では行ってみましょう。はい、テンポアップですね。ステップのテンポアップで考えられる要因はですね、まず1個目は、ステップからステップにつながる準備がどれくらい早いかっていうことですね。次のステップに行くのにそのスタンバイがどれくらい早くできているかということが1つ目、ですね。で、ここに私が考える動作の、大きく分けた2つの種類というのがありまして、1個目が歩く型ですね。で、もう1個が、走る型。この2つを認識して、上手にこれをスイッチングできるようにしていくと、ダンスは滑らかにテンポアップっていうのを意識できるようになると思っております。何を歩く型と言っているかと申しますと、まず歩く型というのはこう足をスイッチするときに両足がついている状態の運動ですね、歩く型。はい、で、それとは逆に、走る型というのは飛び上がる瞬間があって足をチェンジするときに次の足が空中に浮いている状態ですね。タップでいうとシャッフルステップを踏んだときに軸足がついている状態で次の足というふうに進むか、ピックが終わった後にステップを踏んだ時には次の足がスタンバイできている状態になっているかどうか、ここでテンポが上げれるか上げれないかが変わってきます。もちろんスタンバイがね早くできている方が早いということで、走る型で覚えていくとテンポが上げていきやすいということがまず1つ目の考察になりますね。練習はですね、簡単です。ステップ、この両方を足をついて行う。ここからステップをジャンプチェンジですね。で、また歩くに変える。はい、これを繰り返してやっていくことが練習になります。で、何の能力を上げているかというとですね、この2つどちらも重要なんですけれども、まずこの2つが滑らかに走る型、歩く型っていうのがスイッチングできるかっていう能力ですね。それと、筋力的に言えば片足で全体重を支えられるかどうかっていうことですね。一瞬で体重が片足に乗るので、これが支えられるかどうかという能力を上げております。なのでこれをまずは簡単な動作ということで、ただの足踏みですね。8回やったらスイッチ。体のバランスが止まれれば止まれるほど良いですね。早くやればいいということではなくて、片足で立つ能力、歩くから走るに変える感覚的なものを育てるということが重要になってくるので、テンポアップなのですが、ゆっくりやった方が実際は能力が上がっていきます。特に片足でバランスがちゃんと体の、肩より中で取れるようになっていくと、良いですね。これが外でバランスを取るようになると振りが大きく揺れてしまいますので、中側になるべくギュッと押さえると。この辺はできれば脱力をしていけるようになると、意識しているポイントは肩甲骨、もしくは
一番いいのはあばらですかね。あばらで押さえられているような感じ。このあばらのスイッチングに手がおまけでついているような感じですね。この辺を注意してやってみてください。まずステップ、足踏みでできるようになったら、これにシャッフルとかフラップを付け足していって、足を振っても体がぶれないような体を作っていくと、体幹を作っていく、そういったことが大事になってきます。例えば、足踏みのステップにシャッフル、ステップで、まずは歩き方ですね。両足がついている状態。はい、これが片足にジャンプ型、シル型になっても、はい、このようにしっかりとコントロールができるということが、大事な要因になってきます。体を軸で片足で支えられるようになる。そしてその中で足をスイッチングするときに次の足のスタンバイがすでにできている状態であるということですね。この辺に注意して練習してみてください。2つ目、今度はステップ自体のテンポ、速さを上げていくためには体の重心をどこで支えているかっていうことですね。どういう角度で入ってどういう角度で出しているのかっていうのが重要になってきます。体はですね、こういうふうにこういう円運動っていうんですかね、こういう回していくような動作、わかりますかね。こういう後ろもギューンと伸びて縮まっていくと、伸びて縮まっていくという動作で動いているんですね。その場で動いてても伸びて縮む、伸びて縮むを繰り返していきます。はい。ということで、関節が床に触るときに、足の裏が床に触るときに、かかと、分かるかな、こう床があって、足があって、かかとから入って、土踏まず、つま先で抜けるという順番で、重心ポイントがずれてきます。前に動く以上ね、こうかかとから入っていって、センターの土踏まず、つま先というふうに体重がスイッチしていくと。これはその場でも一緒です。かかとから入っていって、つま先にスイッチ。かかとから入っていって、つま先にスイッチということですね。ということで、このスイッチングが速ければ速いほどステップが速くなるということですね。つまりですね、かかとから入って体重をぎゅーっと乗せてつま先で押し返すと。この動作自体のかかと、土踏まず、つま先という順番で体重を乗せてしまうと、このかかとから乗っている体重の時間が長くなるので、この分回転が遅くなるっていう考え方ですね。なので空中でどこまで足を回しきれるかということになります。例えばかかとから入っている人よりも回しきってかかとも空中で抜いちゃってベタで入れる人の方がかかと分重心体重を支えなくてよいので回転が速くなります。でそれと同じようにつま先まで回しきれちゃう人の方が、次のステップに早く入れるということですね。そこら辺がすごく、マニアックですけれども重要なポイントになります。ということで、基本的にタップダンスっていうのはつま先立ちでやりますよっていうね、教えられることが多い、昔からねそういうふうに教えられていることが多いですけれども、それが理由になっておりますね。逆に言うと最近ではヒールを使うので後ろ側にこう巻く運動が出てくるようになってきてます。なのでかかとに先に乗せるようなステップっていうのも出てきてますね。このステップの回転がどっち向きに向かってやっているかっていうことで、かかとの方に乗せておいた方がいいのか、つま先の方に乗せておいた方がいいのかっていうのが変わってきます。これをね意識してやってみると良いと思います。練習としては、このかかと重心、つま先重心っていう感覚、
これが骨盤がバランスが取れるポジションと合わさっていないと体の重心が取れないのでこうずれていっちゃうんですね、はい、なのでこれをどこで自分がバランスを取れるのかっていうのを練習する。こういうふうに揺れを練習するですね。なるべく止まれた方がですね。つま先立ち、土踏まず、かかと難しいですね。かかと揺れちゃいますけど、もちろんね、ヒールがここで立てるようにってことですね。このバランス感覚が強くて、背骨と骨盤、足の角度っていうのがちょうど合わさって立てるところが、ポジションになります。これをしっかりと練習してみてください。ゆっくりとこういうふうに乗ってみるってことですね。で、実際タップダンスがテンポを上げていくには、床から足が離れれば離れるほど音が鳴らないポジションエリアにいるっていうことになりますので、ちっちゃくていいんですね。なので、つま先もすごい高いところまで行くっていう感じではなくて、こう薄くていいってことですね。このくらいの角度でチェンジができるように。そうで止まれることが重要ですね。これができると、テンポが上げていけると。で、ステップチェンジをするときにこういう片足でつま先かかとっていうのをスイッチチェンジしていますね。ピックするときに重心がもうすでに前に移っていけるようにしていると。この、重心チェンジ、足の裏の重心チェンジ、腰のバランスっていうのが取れるようになると、ここで押し返しているということですね。これを取れるようになっていくとテンポが上げていけるようになります。で、歩く型、走る型で説明したように、もちろん歩く型でつま先になるべく早く重心を乗せてスイッチングするっていうのも大事ですけれども、走る型にして足につま先に素早くスイッチングを行っても体のボディバランスが崩れないというのがね、重要になってきます。こちらをね、経験してみてやってみてください。はい、3個目ですね。今度はかなり、この辺を研究してみてください。それではまた何か分かんないことなどがありましたら、ぜひ質問お待ちしております。ありがとうございました。